原子組み換え菜種輸送路沿道における菜種の自生と交雑種に関する調査研究ということで、過去にもこの取り組みについては高木として助成してきているんですが、昨年度30万円の助成をしておりまして、その報告をしていただきます。それでは川田さんお願いできますでしょうか。ご説明の時間が15分、その13分前ぐらいでチリリンと鳴らしたりしますけれども、15分で報告していただいて、その後質疑応答15分ということで進めていきたいと思います。それでは川田さんよろしくお願いいたします。川田さんの方のマイクを、まだミュートになっているようですので、はい、それで結構です。これでいいでしょうか。あ、聞こえない。お願いします。しまった。はい、川田さんお話聞こえておりますので、はい、説明を始めてください。聞こえますか？はい、聞こえます。川田さん聞こえますでしょうか？聞こえますけど、画面がちょっと画面共有ですね。もう一度お願いします。下のグリーンのボタンの画面共有ですね。はい。これでしょうか？はい。それで映りました。スライドショーを始めてください。見えますか？はい、大丈夫です。お願いします。はい、どうもすみません。ではよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。遺伝子組み換え食品を考えるチューブの会です。今回は、遺伝子組み換え菜種が国内で勝手に自生している、そういう状況についての調査研究の報告です。ご承知のように、日本は世界で最大の遺伝子組み換え作物の輸入国です。GM って書いてありますのは遺伝子組み換えという意味です。ここにありますように2018年度の例えば輸入量は大豆では305万トン、トウモロコシでは1456万トン、菜種は208万トンで、昨年度は236万トンですけども、菜種はだいたい年間200万トンからもう少し多い輸入が行われております。菜種を輸入している港とその輸入量なんですけども、いくつかあります。で、私どもが調査研究しているのはここにあります四日市港が中心です。で、もっとたくさん輸入している港があるんですが、実は新しくできた港っていうのはその大きな港の場合には港の中に搾油工場がある場合が多いんですが、四日市とか博多の場合はですね、港から搾油工場まで運ぶ距離がありますので、どうしてもこぼれ落ちが大きな問題になります。四日市の場合には約年間10万トンの菜種が輸入されております。で、輸入菜種ですけども、ほとんどはカナダ産、あとは残りはオーストラリア産ですけども、カナダ産の多くが遺伝子組み換えで除草剤耐性です。ランドアップという除草剤と、それからバスタという除草剤がありますが、そういう除草剤耐性の菜種が大半です。で、そういうことがありまして、私どもは常々港の周辺にこぼれ落ちが起こるんじゃないかっていう気にしてたんですが、実は2004年に農水省が茨城県鹿島港の周辺に遺伝子組み換え菜種が自生しているっていう発表を行いました。6月30日だったと思いますけども、それですぐに私どもは四日市港に飛んで、見ましたら、7月初めだったんですけども、菜種がいっぱい花が咲いていて、お花畑のようでした。通常菜種は、3月4月に花が咲いて実がなると枯れてしまうんですけども、この遺伝子組み換え菜種は年中花が咲きます。そういうことがありまして、
翌年から調査研究、それから2006年からは国内のアブラナ科との交雑を心配しまして抜き取りを開始しました。これが一例ですけども、昨年の4月ですね、ここが四日市港ですが、約20キロですねの間ずっと運ぶ途中に、こぼれ打ちが落ちて、そこに残って、そこに生えていくわけです。これが、2015年の写真ですが、港から搾油所に向かう道路ですねに沿道にずっとこんな風に入っております。で、どうしてこんな風になったかと言いますと、お承知のように、もともと菜種っていうのは国産だったわけですけども、それが輸入が次第に多くなりまして、次第に国産の菜種はなくなっていったわけですね。で、搾油所ももともとはその輸入菜種も非組み換えだったんですが、1996年に遺伝子組み換え菜種が登場しまして、それ以降輸入菜種は遺伝子組み換えになっていったわけです。ここにありますように、現在菜種の自給率は 0.2% です。で、どうしてこういう自生が起こるかっていうのは先ほども言いましたけども、港から製油工場まで運ぶ途中にどうしても菜種っていうのは小さいですので種がこぼれ落ちる。あとは廃棄物処理工場、これは船で運んだ時にどうしても汚染したりカビが生えたりして使えない菜種が数トン出ますので、それを廃棄物処理工場まで運ぶんですが、その途中でもこぼれ落ちる。それから家畜の飼料を作る工場まで運ぶ。そういう途中でこぼれ落ちるのが大きな原因だと思われます。これはその風景ですが、四日市港のサイロからトラックに積み込んでいるところです。そして国道23号線を下っていきます。で、そんなことがありまして、私どもは2006年から遺伝子組み換え菜種の抜き取り隊っていう、グループを作りまして、毎年通常は年2回春と秋行っております。これは昨年の4月7日の抜き取り隊の様子ですけども、こんなふうに、道路、いろんなトラックとか通りますので、もちろん国土交通省とか警察の許可は取るんですが、危険ですので、こういう目立つ格好をしております。で、これは今までに抜き取った菜種の本数ですね、なんですけども、毎年数百本から2016年には6200本も抜き取った経緯があります。で、今年の本当は4月にやる予定だったんですけども、新型コロナの影響で、計画を中止しました。それで、先々週ですね、6月28日に規模を縮小して行ったわけです。それで今回の抜き取り本数は大幅に少ないかったんですが、もう一つ本数の少ない原因があります。それはこの間搾油メーカーとですね、ずっと交渉を続けておりまして、その企業がですね、こぼれ落ちはやはり良くないということを分かっておりますので、港の積み出しの場所にエアシャワーという高圧洗浄の装置を設置したわけですね。それからトラックの荷台の構造改造も始めておりまして、昨年の12月以降ですけれども、その成果が今回出ている可能性があるわけです。で、これは遺伝子組み換えかどうかをチェックする簡易試験ですけども、抗原抗体法で調べる2種類の、こっちの青いのがランダム耐性かどうか、紫がマスター耐性かどうか調べるわけですが、線が2本出ているのがプラス、線が1本しかないのがこれはマイナスです。こんなふうにして、抜
抜き取ったその場で、公民館等を借りてやるわけですが、その日のうちに結果は出るわけです。これは昨年の4月7日の抜き取りですけれども、合計872本抜き取りまして、そのうち82本を検体測定しました。ちょっとこれ横が見づらいんですけども、ラウンドアップ RR というのはラウンドアップ体制ですね、 17%、それから LL がバスタ体制ですけども 46%、 合計 63.4% が遺伝子組み換えでした。これは先週6月28日に抜き取った80本ですけども、やはり合計 70% が遺伝子組み換えでした。これまでのをまとめますとこんな感じです。大体毎回ですね、60% から 80%、平均 70% ぐらいが遺伝子組み換えだということが分かります。で、当初は青いのがラウンドアップ体制で、紫色のがバスタ体制ですけども、ラウンドアップ体制が多かったんですけども、だんだんバスタ体制が多くなってきております。で、この原因については今まだよく分かっておりません。この間の調査結果でいろんなことが分かりました。まずは、輸入菜種っていうのはですね、菜種は普通一年草なんですけども、春に花が咲いて種がつけば枯れちゃうんですけども、カナダ産のキャノーラっていう菜種はなぜか日本に入ってくると多年草化しておりまして、どんどん大きくなっているということが分かりました。それからこぼれ種が生えて、また花が咲いて種をつけて、その種をこぼして国内での世帯交代が起こっている。これは農水省はがんとして認めないんですけども、我々の調査では確認できております。それからラウンドアップ体制とバスター体制というのは別々のメーカーが開発したものですけども、同じ場所にこぼれ落ちて両方が交配して、どちらの除草剤にも耐性の菜種が生まれているということも確認しております。で、今日のテーマは、この黄色で書きましたけども、菜種以外の野生の雑草との交配も起こっている。これが、環境に対する大きな影響を与えますので、その調査をこの間しております。これは野菜ですけども、ブロッコリー、国道23号線沿いで見つけたブロッコリーなんですが、念のために調べるとラウンドアップ体制ということが分かりました。これは今話題の PCR ですね、DNA のレベルでも確認しておりまして、ラウンドアップ体制の遺伝子がこの中に入っている。ラウンドアップ体制の遺伝子というのは土壌細菌から取った遺伝子ですので、土壌細菌の遺伝子がこのブロッコリーの中に入っているということになります。それからこれは廃棄物処理工場の近くなんですけども、天然のカラシナですね、このカラシナがやはりラウンドアップ体制だということが分かりました。これが1本です。で、数年前から大きな問題になっているのが野生の雑草です。こちらが西洋菜種ですね、ラウンドアップ体制で、この近くにハタザワガラシという野生の雑草で、これは外来植物なんですが、九州から北海道までどこにでも生えている雑草です。その近くにこういうどちらともつかない植物が生えていることが見つかりまして、念のために調べるとこれがラウンドアップ体制だということが分かって、大きな問題に発展しているわけです。これは先日撮った雑種ですけども、こんなふうに見かけは菜種とは全く違いますけれども、小さい花はやはり菜種と同じように、弁が4つありますし、それから葉っぱも小さいんですが菜種のような格好をしております。で、これも
DNA の検査をして PCR で、ランダム体制だということが分かりました。これが雑種ですね。今お見せしたのはこちらの小さい方なんですが、こんなふうに大きな雑種も取れました。で、みんなで、遺伝子組み換えかどうかのチェックをしていると思います。これがその大きな雑種です。ご覧のようにどこから見ても菜種とは見えないと思いますが、これまで抜き取りやっていたんですが、看板の陰に隠れて、見落としていたと思われます。その結果、何年も経ってこない大きな株になってしまっておりました。ご覧のように腕と同じぐらいの太さがあります。直径5センチです。この日取った雑種は3検体ですけども、2検体がランダム体制、1検体がマスター体制でした。でこれもどちらも、農民連の食品分析センターさんにお願いしまして、PCR のチェックをして、いずれも遺伝子組み換え遺伝子が入っているということを確認しました。これも昨年6月ですね、雑種、実験体取りましたけれども、これもいずれもマスター体制、この時はマスター体制が多くて、ランダム体制が2を取ります。で、最近分かったんですが、雑種はですね、種がつかないというのは最初から分かってたんですけども、ご覧のようにですね、こんな風ですけども、種がついてないわけです。花は咲いてますけども。で、念のために顕微鏡で見ますと、これはおしべなんですけども、花粉が全くないということが分かりました。で、以前のチェックしたデータですけども、これ雑種と思われるものを顕微鏡で見ますと、ほとんどが花粉がないことが分かりました。逆にこれは菜種ですが、花粉が全部あります。で、その結果、花粉のあるなしで雑種かどうかという確認ができるのではないかということが考えられます。まず時間がなくなってきてますので、なぜ、そろそろ時間ですが、雑種に花粉がつかないかというのは、これ有性不燃という現象であります。で、種の、植物が種を守るために違う種の生物、植物と交配できないようにする遺伝子を発展する、進化させたわけです。ちょっと時間がないので省略しますけども、で、花粉の中のミトコンドリアの中に有性不燃という遺伝子がありまして、それを回復する遺伝子が核の中にあるので、普通は自家受粉で種がつくんですけども、雑種の場合にはそれが有性粘性回復遺伝子が働かなくなって、種がつかなくなります。ただ、たまにこういうふうに大きな種がついていることがありまして、実はこれは多花受粉なんですね。これも、後から調べますと、自家受粉では種がつかないんですが、飛んできた別の菜種からの花粉で受粉した結果、こういう種がつくわけです。で、これを、種を取って栽培しますと、また遺伝子組み換えの菜種が生えてきます。戻し交配って言いますけども、そういう現象が起こっているわけです。で、これまで、分かった雑種ですけども、一番上がブラシカナッツ、これが西洋菜種、キャノーラですね。これが遺伝子組み換え体ですが、これと交配する他の油中の植物ですけども、こういう野菜、在来菜種と水菜に関しては、これは雑種が確認できておりますし、それからキャベツ、ブロッコリー、からし菜、それから大根ですね。で、先ほどからお話ししている
この旗沢ガラシとかイヌカヒネガラシっていうのは全くその種だけでなくて属名も違うんですが、雑種を作っていると思われます。でこんなふうに、遺伝子組み換えの種が自生することによって栽培作物とか野生種に組み換え遺伝子が入り込んでしまう。その結果、食品の安全性とか生態系に大きなか乱を起こすということが問題です。で実は2010年に名古屋で行われた生理多様性条約 COP10 の時にその期間の真っ最中に三重県は実は菜花の里なんかありまして菜種の産地なんですが、それまで県内で自家採取を行っていたんですけども、そういうその汚染が起こる危険があるということだと思うんですが、自家採取を禁止するという発表をしまして大きな問題になりました。で今この遺伝子組み換えの種っていうのは日本だけではなくて、アメリカとかブラジルなんかでも大きな問題になっておりまして、環境への影響、それから農産物への影響ということで、次第に関心を読んでおります。以上です。どうもありがとうございました。それではですね、今の川田さんの発表についてオンラインでいくつか質問が来ています。まずですね、瀬川さんからいただいている質問ですが、抜き取りたい参加者が随分たくさんいらっしゃるようですが、近隣の住民の方もいらっしゃるのでしょうか、どんな方が多いのでしょうかっていうご質問です。いかがでしょうか。主には愛知県、私ども愛知県内でのグループですので、愛知県の、選挙とか一般の人に呼びかけて毎年募集して行っている、30人から40人で行っております。農家の方も参加しておりますし、選挙の方も参加しております。はい、ありがとうございます。それとですね、抜き取りのうちの 60% が 80% が GM ということは、その残りは自生の雑草としての菜種で交雑はしていないということなんでしょうか。はい、普通の菜種なんですけども、実はこれちょっと問題がありまして、簡易検査ですね、試験紙なんですけども、どうも感度に問題があって実際よりも低く出てる可能性があります。ですから実際にはもっと高いんではないかと思いますけども、今のところ全数を DNA チェックすることはできないので、最低でも7割というふうに考えているんです。その質問はですね、自生の菜種は、GM が増えた分減ったのでしょうかという質問。ほとんど変わりません。で、先ほども申しましたように、今年の4月に本当はその対策が行われた影響が確認できるんじゃないかと思ったんですけども、4月にその確認できなく、コロナの影響でできなかったので、実際には減ったかどうかというのは確認はできておりませんけども、この6月28日は菜種の時期が終わっているせいもありまして大幅に減っております。はい、ありがとうございます。続いて瀬川さんから、キャベツやブロッコリーや大根と雑種になるとどんなものができるんでしょうか。それから写真だと、雑種が随分大きくなっているようですけれども、大きくなる要因が遺伝的に何かあるんでしょうかという。野菜に関してはですね、同じアブラナ科ですので、ブラシカっていう属も一緒ですので、あまり形態的に大きな変化はありません。見かけはほとんどカラシナだったりキャベツだったりするんですけども、調べてみると遺伝子組み換えだということが分かります。で、今ご紹介していた野生の雑草はですね、属まで違うわけですね。そのせいだと思うんですけども、見かけが全く変わってしまう。それが大きな違いです。大きな雑草が大きなのはですね、これ最初に申しましたけども、
雑草だから大きいんじゃなくて、遺伝子組み換え菜種も調査当初はですね、何年も経ったと思われるもので、菜種も直径5センチみたいなのも年輪があるのもたくさん取りましたが、毎年抜き取りやってるので、菜種に関しては今大きいのがほとんどなくなりました。で、今回の雑草が大きいのもたまたま道路脇の看板の陰に隠れてて、今まで見過ごしてたために大きくなったと思います。わかりました。それは遺伝子組み換えというよりは、抜き取りを逃れて生き残ったために大きく育っていたっていうことですか？そうです、そうです。それからですね、もう一つ、高井木の選考委員の寺田さんですけれども、菜種以外の例えば輸入量の多いトウモロコシなども調査なさらないのでしょうかということですが、はい、同じようなことが起こり得るんでしょうか？はい、大豆とかトウモロコシのこぼれ落ちも理論的には可能性があるわけです。で、我々が調査当初ですね、2004年ですけども、4年とか5年頃には他の港には大豆とかトウモロコシも自生してたことがありますけども、これは問題が発覚してこぼれ落ち対策が、粒が大きいので楽ですので、対策ができるようになったわけで、今はほとんどありません。ただ菜種は粒が小さいのでどうしてもこぼれ落ちる可能性が高いということが原因です。ありがとうございました。会場の方からも、ご意見をいただければ。じゃあ理事の鈴木さん、また前に来ていただけますね。鈴木と申します。大変興味深いお話をありがとうございました。これは前からいろんな人に言ってるんですけど、ぜひPCR を自前で備えて、バンバン遺伝子の方から検査していただけるといいなと、私はこの点の問題について思っています。やはり抗体だと感度が悪いというものがありましたけれども、PCR なんて一番安いのが、私もちょっと調べたんですけど、80何万円でリアルタイムの PCR、特に後処理がいらない結果がすぐその場で出るというので、そのくらいで、今になってると思います。私は現役時代には、700万とかしてましたけれども、すごい安くなってるということで、ぜひそういうこともご検討ください。それともう一つは何でしたっけ、世代交代が起こっていると国内でそういうことが分かったとおっしゃっていました。すみません、ちょっと聞こえづらいです。国内で世代交代が起こっているという、そうですね、はいはい。そういうことも含めてですね、それは国は認めないというお話でしたけれども、私いろんな団体に言ってるんですけれども、他の団体なんかにも言ってることなんですけれども、こういうのをもう研究論文として発表してしまう。で、もう有無を言わせず相手に認めさせるというようなこともちょっとご検討いただけたらと。はい、実はですね、いいですか、世代交代に関してはこれはもう事実なんですけれども、農水省とか環境省に言わせますと、この遺伝子組み換え菜種は食用として認可し、あるいは栽培も認可しているので、その自生していることを問題にできないっていうんです。それが非常に大きな問題。ただ野生種との交雑になりますと、これは環境に対する影響なので大きな問題になるわけです。で、我々が今非常に注目しているのは、この野生種がですね、どの雑種がですね、確かにハタザウガラシとの雑種であるかどうかっていうのを簡易検査では分かるんですけども、そうじゃなくて DNA レベルで確定しないと論文にならないんですね。
で、調査を始めた当初ですね、2009年にその自生自体についてはエンバイロメンタルサイエンス&ポリューションリサーチというドイツの学会誌に発表して大きな反響を呼んでですね、今でもその続きをかけてしきりと言ってくるんですけども、この雑種との野生種との雑種はやはり DNA レベルで確定しないと論文になりませんので、非常に困ってるわけです。で、もちろんその全構造を決定すれば違いは一目瞭然ですけども、菜種とこのハタゾウガラシの全構造、雑種の全構造決定には膨大なお金がかかりますので、我々の力で今のところできない状態です。おっしゃること分かりました。ちょっとそんなことに協力してもらえそうな人がパッと思いつきませんけれども、ちょっと考えさせてください。ありがとうございます。ではご紹介できればと思います。はい。では続いて、顧問の藤原です。どうもありがとうございます。3つあるんですが、まず四日市以外の菜種の輸入量の多い港の実態調査っていうのはどこかの団体なりやっておられるのかどうか教えてください。はい、それから今後のですね、調査の方向性というか、具体的になんかやっておかれることが決まっていれば教えていただきたいんですが、そもそもすみません、これ原点に戻ってっていうか、今回の一連の調査は、要は遺伝子組み換えの特に菜種とかですね、これがやっぱり地性なり交雑なりがどういう実態になっているかということをまず実態把握の調査を行い、これのやっぱりその拡散なり拡大を防ぐための対策を講じていかなきゃいけないと。で、ついてはやっぱり関係する国の方の環境省にしろ農水省にしろ、そこへやっぱりこのことについての今までの実態を明らかにして、国にやっぱり対策を求めるということなのかなと思ってるんですけど、よろしいんでしょうか。はい。第一に港の調査に関してはですね、農水省はですね、日本の輸入港の各港のを中心とした各半径5キロ以内は毎年やっております。それから環境省は実は三重県に関しては大体河川敷の調査をやっておりますけども、道路沿いの調査はやってないわけです。で、我々としては全域について調査をやってもらいたいといつも思ってるんですけども、菜種自体の問題としてはこれさっきも言いましたように食用として認めているものだから、そういう大きな問題じゃないっていうのが国の見解です。ただ雑種に関してはですね、これは全く違う問題。我々は今後もいろんな調査をして国に対策を検討を求めていく予定です。特にカルタヘナ条約の、に非常に関わってくるテーマだというふうに思っております。ありがとうございます。はい、ちょっと時間がいっぱいになってきてしまったんですけれども、もう一つ高木議員の選考委員の小沢昌司さんから、ラウンドアップ耐性菜種が減り、バスタ耐性菜種が増えているのは、現地でラウンドアップ耐性雑草が出てきて、農薬のシフトが起こっているのではないでしょうか。また、ラウンドアップ耐性雑草の種子が菜種やコーンなどに混進しているようなことはありませんか。こういう質問ですが、はい。当初はラウンドアップ耐性が多くて、次第にバスター耐性が減ってきたんですが、さっきも言ったように原因はよく分かりません。一つは考えられるのはラウンドアップ耐性の試験紙の感度が落ちている可能性があるということです。で、実際には輸入している菜種のほとんどは遺伝子組み換えですけども、組み換えと非組み換えが、7割と3割っていうのはちょっと実情に合わないんですね。ですから抗体検査自身に問題があるんじゃないかと私個人は考えております。わかりました。
それから高井金の理事の吉森さんから、先ほど少し川田さんも触れられましたけども、カルタヘナ法では在来の野生種との交雑を問題としているため、栽培種である在来菜種との交雑は取り組み済みとされています。これはカルタヘナ法の不備なのでしょうかというコメントです。これは日本政府の見解です。はい、わかりました。あといくつか上がってるので読み上げますが、今後、GM 作物がゲノム編集作物に置き換わっていくことは考えられます。この時に人にできる対策はありますかとボギーさんです。はい、これは非常に大きな問題で、ゲノム編集作物が栽培されますと、全く同じ問題が起こると考えています。ですから基本的にはゲノム編集作物、私たち遺伝子組み換え食品を考えるチューブの会としては、ゲノム編集作物の栽培には反対しております。ありがとうございます。もう一方、一般の方から、日本の伝統的な油は菜種油と思っています。遺伝子組み換えから菜種を守り、安心安全な油と思っても 0.2% ということでは不安です。交雑があるとは驚きですというコメントもありました。ということで、この取り組みも高木金で、それこそ10年ぐらい前から、助成している案件ではあるんですけれども、引き続き課題が大きいということがよく分かりました。今日は時間がいっぱいになってしまいましたので、ここまでにしたいと思いますが、どうもありがとうございました。川田さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。失礼します。皆さんもご協力ありがとうございます。それでは次